信仰からなる時代体系から一生を伺い、どんな出来事も必ず確保を続けるというのが君たちの教えです。人を一等され神様は弟子である天皇と御子神天皇に真剣勝負勝負に勝ち残った天皇に一等流を継承亀谷等を与えたと伝えられております。天皇は後に名をこのただ人なら改めて無駄勝負として現実しない役を務めます。ただ人の三男でただ人が受け継いだ系統をこのか表明とします。本日は顔を引いた心筋を使い心筋を持ち体の心の持ち私の佐々木の絵を持っていとする恐竜の得意技を決めます。Thank you.